5分でわかる、比叡山焼き討ち。2、9月23日、摂津の国で浅井朝倉軍の動きを知った織田信長は、三好三人衆と本願寺との戦いをやめて急いで京へ向かいます。信長のスピードは凄まじく、浅井朝倉軍より先に京にたどり着くことができました。信長の京到着を知った浅井朝倉軍は京へ向かうことを諦めます。信長との直接対決を避けるために、近江の国の比叡山延暦寺に立てこもりました。延暦寺は奈良時代に最澄が創建した由緒ある寺です。当時、寺社は権威ある場所であり、これらを傷つけることは非常識でした。浅井朝倉軍はこの一般常識を利用したかったために、延暦寺に立てこもったのだと思います。考えていることは延暦寺も同じでした。戦国大名をかくまうという仏門に反することをやっても、世間体が自分たちを守ってくれると思っていたのでしょう。